東京生まれ東京育ちの俺、三宅亮は大学時代に付き合っていた彼女、ますみと22歳で結婚した。都会育ちは結婚が遅いとよく言われるが、俺たちは早くから結婚を決意し、そしてすぐに愛娘を授かった。周囲に愛され、素直で正しい道を選択する子に育ってほしい。そんな思いを込めてみすみと名付けた。みすみは穏やかで平和な家庭ですくすくと育ち、生まれた時に願った通り、素直ではっきりと物事を言う。そして何より優しい子で、周りから愛される素敵な女の子に成長した。しかしみすみが5歳になった2000年、娘も、そして家族全体がすっかり変わってしまったのだ。ある日、妻の母の調子が悪いということで、妻の両親が俺たち3人と同居したいと申し出てきたのだ。妻は同居を提案された時、2つ返事で了承した。俺はというと、結婚前からあまり仲が芳しくない義理の父親との暮らしに不安がありつつも、義母の体調が心配だったこともあり、しぶしぶ了承することにした。そんな思いで始まってしまった5人暮らし。我が家の空気は大きく変化したのだ。あの忘れもしない事件が起こったのは2001年8月25日。その日はみすみの6歳の誕生日だった。その日は平日だったが、仕事を早めに切り上げて、家族全員でパーティーをすることにしていた。ケーキ担当は俺。帰宅後にサプライズでみすみにケーキとプレゼントを渡そう。そういう計画だった。しかしその当日、義両親は昼から妻と娘を連れて外食に行き、お祝いとして大きなケーキを食べていたのだ。何も知らない俺は事前に注文していた誕生日ケーキとプレゼントを買って帰った。サプライズでさぞかし喜ぶだろうと思っていた俺の予想に反し、娘は泣いた。どうしたのと尋ねると、おじいちゃんからもっと美味しいケーキをもらったよ。みんな祝ってくれたのに、パパは私より仕事が大事なんだよね。こんなケーキいらない。と言ったのだった。理解ができなかった俺が妻に尋ねると、昼の外食のことを話された。どうしてと叫ぶ俺。ちゃんと話されていることだと思ってたの。と妻。むしゃくしゃしながら廊下に出ると、義父がニヤニヤ顔で聞いていた。次の日に起きると、包装されたままのケーキとプレゼントがゴミ箱に捨てられていた。プレゼント気に入らなかったと娘に聞くと、おじいちゃんにおしゃれポーチをもらったのにお父さんはくれなかったと泣き出した。おしゃれポーチは娘がずっと欲しがっていたもので、当然今年のプレゼントとして俺が準備していたものだった。しかしケーキもおしゃれポーチも捨てられてしまった。おそらく、いや、絶対犯人は義父だ。この事件をきっかけに、俺の心は完全に壊れてしまった。捨てられたケーキとプレゼント、みすみの泣いた顔が頭から離れず、その日は出勤中に涙が止まらなかった。俺の心は完全に壊れてしまったのだ。誕生日事件以来、義父は俺抜きでいろいろな用事をするようになった。誕生日、ひな祭り、クリスマス、お正月などなど、仲間外れにされるのは辛いが、もっと辛いのが、娘に俺の悪口を吹き込まれていたところだった。あんなお父さんでかわいそうだね。でももうすぐでお母さんはお父さんと別れて幸せになれるからね。妻はというと、ニコニコ笑いながら義父の話を黙って聞くだけだった。肯定するでも否定するでもなかった。そのうち、みすみは家庭内でのみならず、学校の友達にも俺の悪口を言うようになっていった。2002年4月の俺の誕生日は悲惨そのものだった。仕事に向かう朝、妻が、料理を作って待っているから早く帰ってきてね、と見送ってくれ、楽しみに帰宅してみると、家は真っ暗。妻と娘、義両親はというと、2ヶ月後に退職する義父の退職祝いという理由で外食していたのだ。晩飯はもちろん、ケーキもプレゼントも、そして祝ってくれる家族も、俺には何もなくなってしまった。次の日、妻に約束が違うじゃないかと言うと、父も後先短いのだからそれまで我慢してお願いと言われた。翌朝からは俺の食事だけテーブルに用意されなくなった。
朝飯も晩飯も書斎の前に書き置きをする形で届けられるようになり、家族で囲む食卓は俺の前から消えてしまった。そんな日々が当たり前になってしまいつつあったある日、会社が人員整理をするとのことで、子会社への転勤希望者の募集が行われた。どうやら俺の異変に気がついた上司が上層部に掛け合ってくれたらしい。帰宅後、転勤の話を妻に話すと、お父さんに聞いてみると言われ、妻の意見を聞くことはできなかった。夫婦の話なのになぜ父親に話さなければいけないのか。俺はもはや妻を理解する心を失い、ますみとの夫婦のあり方がわからなくなっていた。転勤の話を耳にした義父は怒り心頭だった。家を放っておいて地方でフラフラする気か。そんな家庭を支えられないような夫はこの家にはいらない。すぐに離婚届を出せ。その言葉で俺ははっと目が覚めた。そうか、この人たちは帰省先である俺が必要なだけだったんだ。稼ぎ頭であり、さらに自分たちのストレス発散の受け皿にもなってくれる。そんな優秀な男が欲しかっただけなのか。義父だけではない。義母もその娘である妻も一緒だ。さらに娘までしっかりその思考に染めようとしているんだ。そんな俺が家に不在の日が続くのであれば、早いところ離婚して別の帰省先を探そうということか。そこからの行動は早かった。翌日には離婚届を提出。会社からの転勤の提案を受け入れ、引っ越しの準備をした。俺は命からがら、あの地獄のような家から抜け出すことに成功したのだ。離婚して福岡に転勤してから3年ほどが経過した。あの家から連絡が来ることがないまま、時間だけが過ぎていた。俺は30代も半ばに差し掛かり、結婚を考えられる人、リリカと出会うことができた。彼女の両親は本当に素晴らしい人格者だった。しっかりと相手を認め、間違っているところは他人の俺であってもしっかりと正す、そういう人だった。何よりも娘である彼女に大きな愛情を注ぎ、彼女も両親のことをすごく尊敬しているようだった。前の家庭とは大違いだなと、ふとあの家のことが頭をよぎった。娘はもうすぐ中学校2年生になるんじゃないか。今どうしているんだろう。リリカに全てを話していた俺は、結婚する前に一人で何日か東京に行かせてくれないか。前の家を探して娘の様子を見たいんだ。結婚前の最後のわがままを許してほしい。と彼女に頭を下げてお願いし、一人で東京に行くことにした。まず東京に行く前に連絡を取ったのが、古くからの知り合いである誠だ。誠は幼馴染であり、娘が俺の娘と同い年、そして同じ小学校に通っていた。両親とのいざこざの間、あまり連絡を取れなかったので、本当に久しぶりの連絡になってしまったことを詫びつつ、娘についての探りを入れてみた。誠は娘について家族に聞いてみてくれたようだが、どうやら娘は学校に通っていないようだった。小学校の頃は俺の娘とも話すことが多かったようだけど、中学校に上がってからみすみちゃんは学校に来なくなって、たまに来た時も雰囲気が前とはまるで違ってたみたい、とのことだった。続いて連絡を取ったのが、娘が通っていると言っていた中学校だ。娘の名前を出し、父親だと伝えると、すぐに担任の先生に代わってもらえた。担任の先生が俺に話してくれた内容は、かなり衝撃的ではあったが、紛れもない現実で、それは娘からの SOS だった。娘はどうやら小学校の高学年の俺が出て行った頃あたりから、同学年の子たちと距離を置く存在になっていったらしい。きっかけとなったのはある日の給食時間。学校で俺の悪口を言っていたところ、当時の担任教師に、自分の親に対してそんなことを言うのは良くないぞ、と咎められたことに対して娘が激高。その後、教室内で暴れ出したそうだ。担任には給食の牛乳瓶を投げつけ、それを止めるクラスメートに椅子を投げつけた。大きな騒ぎになり、義父と妻が呼び出されたのだが、二人は上辺だけは謝り、娘は何が悪いのかわからないといった風にヘラヘラしていたという。
その日を境に娘はたびたび教室で暴れるようになったそうだ。机を蹴り飛ばす、窓ガラスを割る、同級生に暴言を吐く。それは小学校卒業まで続き、中学校に上がると落ち着くどころか、娘の行動はどんどんエスカレートしていった。同級生には高圧的な態度をとり、手を出すことも多かったため、あまりあの子と関わらない方がいいとはぶられ始めた。ついに噂は広がり、良くない上級生に目をつけられてしまった。生意気だと呼び出され、水をかけられたり、髪を切られたりと、上級生的に言えば制裁を受けてしまったのだそう。学校側としては、何度も問題行為をやめるように娘と話し合ったそうだが、解決には至らず、ついに娘は学校に来なくなってしまい、同時に家との連絡も取れなくなったそうだ。俺は誠と娘の担任にも丁寧にお礼を伝え、できる範囲で何とかすると言った。そしてついに東京に帰る日を迎えた。誠の証言と中学校教師の証言をもとに娘を探し、あの忌々しいと家に帰ってきた。駅前には繁華街が広がり、相変わらず空気がよどんでいる。前からパチンコ屋が多い街ではあったが、あの時に比べてさらに増えているような気がする。ずっと娘を探し続け、気がつければ夕方になっていた。パチンコ屋脇の駐車場、そこにたむろするヤンキーたちの中に見覚えのある顔を見つけた。ミスミだ。髪は金髪で濃い化粧をしているがはっきりわかる。紛れもない娘だ。仲間のものであろうバイクのタンデムシートに座りながらタバコをふかしている。怖いとかの感情よりも先に娘の名前を呼んだ。娘が振り返り、俺の顔を見つめた。懐かしいような悲しいような不思議な顔をした。仲間である男が、キハハ、誰そのおっさん、と笑った。そして娘も自分の感情を押し殺すように、何しに来たんだよ、と俺を睨みつけた。俺は言った。あの時の誕生日ケーキ、ごめんな。おい、何してんの？仲間が娘を呼んだ。娘は仲間を先に行かせて俺と二人きりになった。忙しいんだけど何なの？という娘に、俺は通帳と印鑑が入った封筒を渡した。お前のお金だ。お前が生まれた時からずっと貯金してきたんだ。それからその中に連絡先が書いてあるから、何かあれば手紙か電話をくれ。ミスミは無言で封筒を受け取り、そしてバイクにまたがって仲間の元に行ってしまった。あまりにもあっさりとした、拍子抜けするほどあっさりとした娘との再会だった。東京から帰ってしばらく経ったある日、深夜に電話がかかってきた。もしもし。その声は紛れもなく娘だった。ごめんなさい。パパ、ごめんなさい。娘は泣きながら、我が家を出て行ってからの出来事を全部話してくれた。おじいちゃんから、パパは浮気をしていて、それをごまかすために自分やママに優しくしているんだよって、ずっと聞かされてたの。家にお金がないのは、パパが浮気相手に貢いでいるからだって。パパを仲間外れにしているのは、いじめてるんじゃなくて、パパに反省してほしいからこういうことをするんだよって。今思うと変なところもあったけど、小さい頃はそれを信じてしまってて、学校でもパパの悪口を話すようになったの。それで先生に怒られて、学校で暴れちゃったの。その日、おじいちゃんとママが迎えに来てくれたけど、暴れたことは全然怒られなかった。逆にパパのことを言って怒られたなら、結局悪いのはパパだよね。みずみは何も悪くないよって言われたの。その日だけじゃないの。私、何をしても全然怒られなくて。いや、怒られないってよりも、何をしても興味ないように扱われてたのかな。去年の年末におじいちゃんが脳梗塞で倒れちゃって、入院と退院を繰り返すようになってたんだけどね。そのストレスからなのか、おじいちゃんはおばあちゃんとママに毎日怒鳴り散らすようになったの。ママはおじいちゃんにビンタされてもニコニコしてたし、逆におばあちゃんはストレスで布団で寝てばかりになっちゃって、たまに起きたと思ったら、お酒を飲んで文句や悪口ばかり言う人になっちゃったの。それでね、
いつだったか、パパは本当に浮気だったのっておじいちゃんに聞いたことがあるの。そしたらおじいちゃんに殴られちゃったの。私はそれに対抗して瓶で祖父の頭を殴ったの。おじいちゃんは血を流しながら怒鳴り続けてて、おばあちゃんは一緒になって出て行けと叫んで、ママはニコニコして何も言わなかった。本当にどうかしていた。昔はあんなに大好きな家だったのにね。気づいたら地獄みたいになってた。そんなこともあって自暴自棄になっていたあの日、パパに再会したの。あの日一緒にいたのはね、私と同じで家庭に問題があって学校に行っていない子たちなの。あんな感じだからさ、みんな近寄らないどころか目を合わせたがらないのに。パパはちゃんと娘の私だって気づいてくれたよね。あの時は言えなかったけど、本当は嬉しかったの。でも、パパに何て言うべきか全然わからなくて。俺はミスミの話を黙って聞き、こう提案した。とりあえず、なんとか頑張って中学校は卒業してくれ。そして中学校を卒業したら、ママと一緒にパパが住んでいる町においで。娘はどこか納得しきらないような反応だったが、俺は中学校卒業までに考えたらいいと伝え、電話を切った。その日の電話以来、ミスミと俺は頻繁に電話をするようになった。ミスミは少しずつ学校に通うようになり、その日にあったことを俺に話してくれるようになった。そして中学校も卒業間近。娘は高校には進学せずに就職することにしたそうだ。元義母は娘が高校卒業する頃にはすでに亡くなっており、そして元義父は脳梗塞が悪化して入退院を繰り返し、しばらくは施設に入ることになったらしい。そして俺の提案通り、娘は中学校を卒業後、元妻と一緒に俺の住む福岡に引っ越すことを決意してくれた。2021年、あれから随分の年月が経過した。俺と妻の間に双子を授かり、家族4人で穏やかな生活をしている。そして、ほど近い場所に妻の両親が住んでおり、さらに離れた場所に元嫁と娘が2人で暮らしている。元妻と娘は、元義父からの連絡をシャットアウトしているらしく、預けている施設には、本当に何か緊急事態が起きた時にだけ行きますと言ってあるらしい。今日は娘の20歳の誕生日。俺はミスミと近くの駅で待ち合わせをした。そう、あるものを渡すために。待ち合わせの場所に現れたミスミは、あの日の久々の再会の時とは全く変わっており、自然な笑顔も見せられるようになっていた。安心した俺は、紙袋に入ったそれをミスミに渡した。ママと2人で食べてな。誕生日おめでとう。ミスミはありがとうと言いながら泣いていた。それはあの時とは違う嬉しい幸せの涙だった。15年の月日を経て、あの時は渡せなかったケーキとおめでとうの一言をようやく渡すことができた。